北に基地包囲旅行。奥入瀬渓流と、源泉湧き流しの、津田温泉。35回目の基地包囲旅行は、遠出しました。北です。青森県です。青森は、桜ツアーで行った、弘前城くらいしか知らないので、ほぼ未踏の地。一度は歩いてみたいと思っていた、奥入瀬に行こう。と、思い切りました。今回は予算無視。基地包囲旅行は、交通費と宿泊費で2万円以内が目標です。しかし、青森は遠いのでした。東京駅から八戸駅まで、新幹線、はやぶさで3時間。八戸駅から奥入瀬まで、路線バスで2時間。早朝、自宅を出てから目的地まで、なんと6時間。交通費は、東京駅八戸駅は片道1万4400円。八戸駅、青森駅と、十和田湖の間を走る路線バスは、2日間使えるフリーパス5000円を購入しました。交通費だけで約3万5000円かかっています。奥入瀬渓流の始まりから歩く。奥入瀬渓流の始まりは、十和田湖なんですね。知っていたような知らなかったような。八戸駅からバスに乗って、十和田湖の湖畔にある、根の口駅まで行きます。正面には、十和田湖が広がっています。そして、十和田湖から流れ出る、奥入瀬川の始まりを左手に見ながら、奥入瀬渓流を歩きます。奥入瀬渓流は、国道102号線と交差しながら流れる、奥入瀬川のこと。火山の噴火でできたらしい岩と、台風などで倒れた木々が小島のように川のあちこちにあります。どれも苔むして、中には木が生い茂みるような岩もあって、地球の営みが作り出した、自然の美しさが感じられます。地元の方に聞いたところ、今年は水量が少ないのだそうです。それでも、空気はしっとりとしていて、苔が美しい場所です。根の口から石毛戸まで9キロ。奥入瀬渓流には、遊歩道が整備されています。根の口から、石毛戸まで、約9キロ、歩いて3時間の距離です。足に自信がない人は、路線バスで移動して、ピンポイントで奥入瀬渓流を楽しむことをお勧めします。途中、売店はないので、水と、チョコレートのような栄養源は必須です。奥入瀬渓流の紅葉は、黄色く染まるようです。滝も多いので、晴天で紅葉のシーズンは、どこをとっても絵になると思います。津田温泉で体を癒す。石毛戸の売店で、奥入瀬ビールを飲み、エネルギー補給をして、路線バスを待ちます。石毛戸から、津田温泉までは、バスで20分ほど。お風呂に近いので選んだ、大正時代に作られた本館は、襖一枚で区切られた部屋です。プライバシーはありません。隣のおしゃべりも、いびきも筒抜けです。しかし、床がミシミシ、襖がガタガタは、一切ありません。この手の宿に、何度となく泊まっていますが、津田温泉旅館は快適の一言。床がミシミシ、襖がガタガタも風情がある、ということができますが、やっぱり床が抜けそうな宿に泊まるのは不安なものです。この日、津田温泉旅館には、30組くらいのお客様がいたそうですが、たくさんのお客様を迎えるには、ハード面の修復と補強は欠かせない作業だと感じました。湧き出る温泉の上に湯船がある。津田温泉旅館は、自家源泉、自噴泉の、源泉かけ流し温泉です。津田温泉旅館の説明では、源泉湧き流しと書いてあります。津田温泉旅館の説明によると、源泉が湧いている場所の上に、ブナ材の底板を敷き、ヒバ材の浴槽が作られています。つまり、自噴泉であり、源泉かけ流しなのです。湧出量は、日によって変わるようで、1日目よりも2日目の方が、ボコボコと湧いてくる、気泡の数が多かったようです。平安時代には知られていた津田温泉。最も古い記述は、1147年、久安3年。その名がついた久安の湯は、ナトリウム硫酸塩、炭酸水素塩、塩化物泉で、源泉温度は 47.3 度です。もう一つが仙境の湯で、こちらは、ナトリウム、カルシウム硫酸塩、炭酸水素塩、塩化物泉で、源泉温度は 45.4 度です。好みだとは思いますが、私は仙境の湯の方が好きですね。津田温泉に泊まったら津田沼。紅葉スポットとして有名な津田沼は、津田温泉旅館の裏側に広がる、国有林の中にあります。一周 2.8 キロ、1時間半ぐらいの沼巡りなのですが、写真を撮ったりしていると2時間はたっぷりかかります。
圧巻は、噂の、津田沼です。無風だと、水面が鏡のように、木々や空を映します。津田沼の紅葉は赤いので、真っ赤に染まった山が、津田沼に映ると一面の赤になります。しかし、その、紅葉を見るためには、早朝、少なくとも午前中がいいそうです。また、津田沼岳、と考えて車で行くのは、大渋滞で前後ともに進めなくなるので、これはお勧めしないとのことです。国有林の中に点在する沼を巡ると、この地が、火山の噴火によって作られたものであることを知ることができます。日光周辺や、福島の五色沼などと、同様の成り立ちをしていることがわかります。一周して、津田温泉旅館に預けておいた荷物をピックアップし、再び温泉に入って、汗を流しました。津田温泉旅館は、忘れられない温泉体験となりそうです。詳しくは、開運。基地方位旅行、勇気取りで人生デトックスを、ご覧になってください。